今東京を取るのは必然なんだと感じました。世界がこういう状況にあって、それでもみんな生きていく、そんな中で写真家がやるべきことは写真を使って希望をつなぐことだなと。世界には魅力的な場所があって、いつかこの風景に自分の肌で触れてみたいとか、ここに行って自分も写真を撮ってみたいとか、そんなことも生きる希望の一つになっていくんじゃないかと思うんです。このライカ SL2S を手にして初めてシャッターを切ったのは夜の神宮外苑のあたりでした。夜カメラを使うとその素性がよくわかるんです。月の明かりが作る空気の質感とか、暗がりの中のディテールとか、その雰囲気がすごく良かった。ライカ SL2S はすごく操作がシンプルで、カメラを使いこなすことに必死にならずに一緒に被写体と向き合えるんです。それなりに立派な体躯で、カメラバッグから取り出す時にはグッと重さを感じるんですけど、握って撮っている時には全く重いと思わない。一見シンプルで無造作に見えるデザインのグリップは、実はものすごく手のひらにフィットするんです。撮影という目的の中で一体化できる。良い道具は使っている時にその存在が消えると言いますが、ライカ SL2S はそういうカメラだと思います。レインボーブリッジはいつかしっかり撮影してみたいと思っていた場所の一つです。ここの遊歩道から見る東京の風景がすごく好きです。空の表情で大きく写真が変わってくるので、何度も何度も通いました。高感度特性も良いので、夕暮れ時も感度をオートにして手持ちで撮影して、好きなアングルで撮りまくりました。手ブレ補正の効きも抜群です。 JPEG の画像でも高感度ノイズというより粒子という言葉がしっくりくる。すごく写真的で雰囲気のいい写真になりました。もちろん低感度でスローシャッターを切る王道の夜景撮影では素晴らしく緻密な描写になりますし、どちらもいい、いろいろな撮影スタイルに対応すると思います。厩橋は27年渡り続けている橋です。アシスタントの頃からずっと渡っている橋で、いろいろな表情を見てきました。ライカ SL2S を使っていて感じたことの一つとして、暗闇の中の金属の描写がすごく美しい。写真にすることで見えてくるそのものというか、風景に潜んだ魅力を引き出してくれるように感じます。今回動画作品の方では車をメインに撮影しました。東京の街を舞台にコブラが疾走するシーンをひたすらにかっこいい映像で仕上げたものです。見ていただければと思いますが、青が美しい、ツヤっぽいライカらしさがすごく出ているし、やはり高感度の映像の美しさは特筆ものです。シャドウの中の雰囲気に空気感がたっぷりあって、豊かな映像になっています。このコブラをモデルに静止画の超高速連写も使ってみました。秒間25コマというもはや動画のようなコマ速で瞬間を切り取ることができます。フレームギリギリの迫力のある構図の時はフレームインもフレームアウトもほんの一瞬ですから、このスピードはありがたいですね。最後に東京タワーですが、これはちょっと変わった撮り方をしました。これは僕の愛車なんですけど、独特なデザインをしていて、そのボディに東京タワーを映り込ませて撮影しました。自分のアイデンティティを入れ込むのも作品には大事ですよね。東京タワーを描くために僕が選んだキャンバスみたいなものです。プライムレンズを開放にして手持ちで微妙なアングルを探るんですが、この辺はミラーレスの強みが出ます。ファインダーの見え方もすごく良い。プライムレンズのとろけるような開放の描写もすごく表現したいビジュアルにマッチしました。この東京タワーの色ってすごくティピカルな東京の色だと思うんです。ただそれをそのまま撮ってしまうと写真的なというか、写真を作り出す楽しみをインスパイアさせられない。だからこういう表現をしました。東京を強く感じつつ、同じように写真も強く感じる。自分の愛車とかお気に入りの何かを写し込んで写真を撮ってみたくなりませんか？そうすることで自分の東京を作り出せるんです。東京レンズ、この作品は東京からの僕のメッセージです。